状態はいいって。開ければ開けたんですか？いや、開けなかったです。あ、そうですか。トークで終わりました。あ、そうなんですね。撮らさせてもらったんですけど。30年ぐらい前
り話すと本当にあれですね。ばらつきがすごい。